全ての生きとし生けるものを観察し、食物連鎖には関与せず、絵が生まれ、森には掟があり。了解した。あ、私を父と呼んだ。ここにいたのか、ソマリ。蝶々に逃げられたんだけど、ウサギが出てきて、おい。この前は助かったよ。いやいや、気にする。これまで訪れた中では最も栄えた。お腹すいた。お待たせしました。本日のおすすにもあげる。必要ない。ゴーレムは酸素と。ゴーレム？お客さんゴーレムなんですか？人間を探している。人間？市場に置いてあったんだがね。我々と人間はお互いの存在を知り、我々の村にたどり着き、二つの種族は出会い、君が悪いんだ判断するし、弱いくせにねちっこくてすぐそれは大きな戦争になりました。始まりの話か。昔はあんたさすがにそれは。小さい子もいるはい、おっとまりとどまる予定はない。ゴーレムに感情はない。このまま旅をするのは危険だな。なんだ。静かに動くな。何が愉快なのか理解しかねる。明日は早い。就寝の時間だ。角に触れるな。また破損。消耗品を補充する。猫。何それ持って早く出てっちまいな。言われるまでも。おーい、猫。猫、違う。なんていうか。誰？やっぱりお父さん来てくれた。あら、いらっしゃい。してないって。ただあの子がなんかこう。あんたあんな小さな子にまで色目つ。なんだ。さっきはどうしてソマリのいるとこ。ソマリが私にされる事象を見つけた時、人間の子供相手は初めてゆえ、少々やむを得ん。じゃあ必要があるか。